こんにちは。こんにちは。毎度おなじみチョコレートファクトリーシリーズのパンツのご紹介をさせていただきます。はい。まあどこからどう見てもシンプルで使いやすい制服のパンツですね。はい、はい、終わるのかな。シルエットはストレートちょいワイドですね。ワイド、うん、結構ワイドだね。でかなりあのハイウエスト気味で履いていただくような感じなんですけど、はい、結構あの丈感が長く感じるかと思うんですけど、はいはい、あゴムですね、こちら、はい、後ろゴムになってると、はいはい、前だけ、はい、このような感じで、ちょっと長いのには理由がありまして、もう行っちゃっていいですか。はい、はい、おすごい、ちゃんと大当たりですよ、金の。先週から大当たり大当たりとその、はい、おっしゃってくれてるんですけど、どういう、はい、いや見ればわかります、大当たりです。いや、ちょっと見たい、タラーン。チョコのそういうのがあるんですか。はい、あの銀の包み紙より金の包み紙の方が大当たりですね。あ、それ通説であるの。あ、まだまだの世界で。あ、まだまだの世界の話だったんだ。はい、はいはい、あ、そう、まだ、まだまだの世界のチョコでは、はい、はい、トーキングアバウトまだまだの世界のチョコレート工場ですね。チョコレート、はい、では銀の包み紙か金の包み紙があるんだ、はい、あと銅の包み紙も。なるほど。まあ、でも金が大当たり、金が一番大当たり、はい、でも大体のチョコレートは金の包み紙です。あ、じゃあ大体大当たりだ。大体大当たりです。やっぱ素敵な世界なんですね。大体大当たりですね。はい、はい、まあ結構これ控えめなんですけど、ここまでいけますね。行こうと思ったらだいぶ当たってますね、これ。もうだいぶだいぶもう宝くじ当初すごい結構いけますね。結構いきますね、これ。はい、まあ、あの行ってもいいですし、行かなくてもいいですし、あなた次第です。なんかかっこいいかもしれない、はいはい、こんな感じで。おー、すごい。はい、で、まあ、結構ここの、まあ、ゴールドに 目、はい、目が取られてしまうと思うんですけど、はい、実はセーラーパンツ風になってるの で、ね、うん、かっこいいですよ。かっこいい、とっても。うん、ね、あのフェイクなので、よくあるヴィンテージのセーラーパンツって、はいはい、ここでボタン開けて、はいはい、着脱、あの着脱がねちょっと面倒くさいなっていう方には、安心してください。ちゃんとね、もうフェイクなので、もうゴムですっと履いて、はいはいはい、着脱簡単になっております。はいはい、これどう合わせますか、あかねさんなら。なんかこう一年中履ける素材だと思うんですよ、うん、なので、まあ、Tシャツとか、あとやっぱマリンパンツっぽいのでボーダーとかも合わせたいですし。あ、なるほどね。冬はね、ちゃんとニットざっくりした、はいはい、まあ、フィッシャーマンみたいな感じでもいいし、ざっくっとしたニットで、で、まあ、一番合わせてほしいのは、でもやっぱこのチョコレートのブラウスですかね。出た。これがまた来週の話ですか。そうですね。はい。はい、というわけで。じゃあ、寸法いきます。はい。またまた。はい、チョコレートファクトリーユニフォームパンツですね。はい、こちらがフリーサイズで、丈102センチ。ウエスト、こちらゴムになっておりまして、62から100センチ調整可能です。ヒップ104センチ、股上32センチ、股下70センチ、渡り幅 34.4 センチ、裾幅が31センチでございます。あ、そのガーゼの甘めのブラウスと合わせるの可愛いですね、うん、はい、なんか個人的にネイビーとピンク合わせはすごく、うん、あの好きなので、ちょっと押しちゃいますね、この合わせを。どうしてもかっこいい、はい、こんな感じいかがでしょうか。はい、はい、というユニフォームパンツでございました。このユニフォーム、このチョコレートユニフォームシリーズは増える予定はあるんですか。ないですね。別の工場さんは増える予定あるんですか。あ、それはあるかもしれないですね。あ、あるんだ。例えばどんな工場があるんでしょうか。リボン工場とか。おー、楽しみですね。はい、ありがとうございました。